ホーフス氷河は、アイスランドにある氷河。北緯64度49分整形18度49分、北緯64.817度整形18.817度、64.817-18.817にある同国第3の氷河。以下で消述。北緯64度35分整形15度02分、北緯64.58度整形15.03度、 64.58-15.03に、ある、小氷河。アイスランドの南東部、バトナ氷河の最東端の氷河舌である。アクサ氷河とスラウンダル氷河の間にある。面積は4平方キロメートル程度。ホーフス氷河の位置ホーフス氷河の衛星写真。中央には、ダイアルトナール山が左には、ムーラ氷河。右には、ソールスアウル氷河が映っている。 ホーフス氷河とは、アイスランドにある氷河である。同国内で、バトナ氷河、ラウング氷河に続き、3番目の広さを誇っている。また、同国内で最も広いかつ火山でもある。アイスランド中央高地の西、ケールトリンガル山脈の北に位置し、バトナ氷河とラウング氷河に挟まれている。 面積は925平方キロメートル、最高点の標高は1765メートルに達する。氷河の下にある火山は縦状火山であり、カルデラを有している。ホーフス氷河はアイスランド最長の川であるショールス川など、いくつかの川の水源となっている。ありがとうございます。